対局開始。出会いは奥様の胸騒ぎ、まばゆいくらいにエキゾティックジャパン。というわけでありがとうございます。555人達成ということでありがとうございます。ということで555ということで合否を見渡ってみました。はい、ということでやっていきましょう。よし、これは相手が居飛車ですかね。まあ、記念すべき555人達成の将棋なんで頑張って勝ちたいなというふうに思っております。で、一応右玉に組めそうな感じかな。うん、これは7四歩ついてきてって感じですか。よし、これで右玉に組んでいきましょう。お、端歩は受けますね。右側に囲んで端歩は大事です。はい、で一応まあ桂跳ねてきて、ここで6五桂跳ねてくるかどうかっていうとこなんですが、まあ跳ねてこないでしょう。くそ跳ねてきた。まあ8六歩同歩同飛車が普通ですか。一応こちら6六歩っていう風にやっていくんで、これは飛車も回って6六角がぴったし、ぴったんこカンカンってことで大丈夫な予定ですね。角なりには角合わせといて、で同馬は同歩で桂馬が死んじゃうんで、まあ、金を取るしかないのかな。金を取っておいて同飛車か同玉か、いつもこう迷うんですよね。でもなんか同玉の方が王様の位置がいいかなというわけで、これは4五歩つくとどうなの。これで追い返しておいて、あ、2、3、4、5、6、7、強く、強く知ったこっちゃない、強く。でこれはもう逃げておいて、でまあ桂成りとかは7七銀って上がっとけば大丈夫でしょうと。でここで問題ですよね。ここでどうしていくかなんですけど、まあ一応5八銀から嫌ですか。じゃあ銀打っとく。まあ5八銀、同銀同金同飛車から5六飛車がやばい。あ、ちょっとやばいな。ちょっとやばいですね、これは。4、5、6、まあこっち出るのかな。出といて、まあ銀打ってくれればいいでしょうと。だからまあ引くとかなんかしてくると思うんですけど、1、2、3、4、5、6、もういっちゃうか。ガリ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 、3、4、5、6、いっちゃえ。これで、まあ、次に3、4歩が打てればなんとかなる、なんとかなる。ちょっとまずいな、ちょっとまずいな。そう、思ったより良くないですね。銀は角成りがぴったしだと思ったんですけど、これで一応、まあ、金上がりか。さすがに6、3取って7、2角はやりすぎですよね。さすがにやりすぎですよね。まあまあおとなしく引いといて、さすがに角渡すとこれ5、8銀が怖すぎる。今でも怖いですからね、5、8銀で。これも7、7まで落ちれればだいぶ安定しますよね。であとまあ8、8銀が壁になってるんで、7、9玉からなんかこう8、8に行けないっていうのが辛いんですけど、これ取り込みがぴったんこの予定だったんだけど、取って、まあ、一応5八歩って1回どっかで埋めとくのかな。1、2、3、これはもう角打っちゃいますか。5、6、打っちゃえ。でまあ同金同歩なりは結構いいんじゃないかなって思ってたけど、よくないのかな。でこれで4六歩って打てればって思ってたんですよ。よくないかな。ちょっとやりすぎですか。まあ、5八歩とか一発決めとくべきだったかな。でも一応6五桂とか打ってくる手はあるんですが、9五馬でなんとかならないか。これは歩打ちがぴったし、3、4、5、歩打っとけばとりあえず受かりますもんね。でどっちかの桂は取れるんで、まあ6四桂を狙っていくっていう感じですね。いやにしてもですよ、にしてもね、びっくりした。この桂打ちは6、7、8、まあ取ってきますか。で同馬って取れるんで、とりあえずこれが同馬で取れれば大丈夫、大丈夫な予定なんですが、で次に7七銀とか上がっといて、まあ、7九を急ぎたいんですけど、ちょっと怖いかな。1、2、3、銀打ちか。4、5、6、7、8。あ、これ怖い、これかなり怖いじゃないですか。ちょっと待って、
銀打ち、ちょっと待って、これまずいぞ。1、2、3、4、5、6、7、ちょっと黙っちゃう。まずいぞこれ。飛車打ってきて上がって、なんとかなんとか耐える。555なんだ。耐える、耐える。1、2、3、4、桂馬打って上がってきて、これ詰めろですかね。これ詰めろ、飛車打って銀打って、詰めろじゃんこれ。詰めろってことは一回上がるしかないのか。危ない危ない、これ詰めろでしたね。飛車打ってから 6九銀って打って、まあ、これ次に次に桂馬が取れればって思ったけど取らせてくれなかったですね。まあ、これはどう待ってやって、一応これでなんとか第2ラウンドいけるそうな感じですか。お、そういうことをしてくる、そういうことをしてくると、そういうことをしてくると、とりあえず桂馬打っといて、5五玉だったら、うん、まあ引きますよね、怖いですもんね。それで5、6、7、8、あ、わかんねえわかんねえ。ちょっとすいません、黙っちゃった、すいません。ちょっとこれ負けたくないよ。これちょっと負けたくないんですけど、ちょっと待って。飛車打ちは一応銀打ちの詰めろになってるんで、一回金打って8五桂って跳ねれればなんとかなるっていう読みなんですけど、でこれで8五桂跳ねが詰めろ逃れになってるし、あと、まあ9五馬も使えるようになってきてるんで、なんとかなればなっていうふうに思ってるんですが、どうだろう。これで7八金って打つのかな。金が入ったらどうだ、詰まないか。金銀が入ると詰まないですかね。桂打ち、その桂打ちの意味は、桂打ちの意味が難しい。ただ分かんないんで上がる。だこれ8四歩が出てくるので、8四歩にどうするか。8四歩に、9六玉でなんとか耐えるんですか。これ詰めろ、一回寄っときますか。寄っといて、8四桂を狙う感じで、で8四歩だったら、9六玉っていう桂頭に行くことによって、だいぶ玉が安定するはず。5、6、これでだいぶ王手がかかんない形になるんで、で次にどうしよう。まあ次にどうしよう。1、2、3、4、5、6、7、これは取っちゃうのかな。もうなんか 今一応、8六玉って考えたんですけど、取っちゃって大丈夫なような気がします。何それ。え、それはなんだ。取るとこれ詰めろ、これが詰めろ。お、逆ったか。これ逆ったっぽいですね。よっしゃ、よくぞやった。しかし将棋ウォーズを勝ち抜くのはまだまだ厳しいぞ。厳しいですね。ということで、ありがとうございます。感想戦に移りたいと思います。まあ、感想戦に移るとボロボロになるんですけどね。うん。まあ、なんとかね、555人の達成記念ということで、勝てたんで良かったです。で一応6号桂の速攻でしたね。まあ、4号桂速攻、うん、でしたんね。でこの角打ちから角打ちで、ここなんですよね。ここで4号歩でいいと思ったら5五銀って出られて、ちょっと気持ち悪かったですね。ここどうすんだろうな。ここおとなしく7九角とか引いとくんですか。で6六歩を狙っていく感じですか。その方が良かったかな。ちょっと調子乗りましたね、この6号歩は。まあ、4号歩はなんかないかな。まあ、4号歩5号銀に3九角って引くのはさすがに5六金とか足されといて気持ち悪すぎるので、なんでまあここで7九引いていく将棋ですか。それとも6八金って一回やっとくのかな。6八金8六歩同歩同飛車やだよな。じゃあここでおとなしく、そうですね、おとなしく引いとく感じですかね。おとなしく、3九角って引いて6六歩を狙っていくっていう将棋でしたかね。そうすればなんとかなったんじゃないかなと。うん、最終的に5-7の視点で金でバラしてくるしかないんで、そうなれば駒得確定なんで、その方が良かったですね。うん、
で一応本譜はついて5五銀で、こんなのも出られたら取るしかないですもんね。これ引いてるようじゃ絶対負けなんで取るしかないでしょ。でこう取られて回って桂成り激痛でしたね。これ5八銀から6七の地点狙われてかなりしんどい将棋になっちゃいましたもんね。でここでもやっぱり6八銀って打つべきだったかな。6八銀って打つとどうすんだろうな。6八銀なんか5二金ってやられても嫌なんですけど、まあバラして5六飛車から角を抜いてくるっていう、まあでもそれなんとかなるか。うん、嫌だけど本譜一応5九銀って打ったんですけど失礼しました。この5九銀も5八銀でバラして5六飛車が嫌だったけど、まあ確かに相手的にも怖いですか、拠点がなくなるから。本譜受けてきましたけどこっち出てこの下引いてこれですよね。これがありがたかったかなっていうふうに思いますね。やっぱり馬が作れたんで、うん、だいぶだいぶ、うん、でもここで変わる手って何かありますかね。まあ6六歩から6七銀とかはありそうですか。意外とバランス取れてるのかな。どっちかが倒れてもおかしくないんですけどね。なんかうんいい感じで馬作って金上がり、まあ、金上がりはなこれも難しいとこですけど5二金って上がった方が良かったんじゃないかなっていう、まあ、先手を取りたかったってことですね。まあ、5二金って上がると3四歩って取り込まれて桂取りが残っちゃうから嫌だと、難しいところですねここもね。午後馬って引いて銀出て馬引き、これが結構だいぶ硬くなっちゃったんで、まあ、桂馬取ってきましたけど、この取り込みから角打ち、角打ちまでやるかどうかは微妙ですけど、一応ここで、4六歩って打つべきでしたね。4六歩ってやっぱ桂馬が絶対取れるんで、でどうしてくるんだろう。で桂馬で4七桂って打ってくるんですかね。で6八銀ってかわしといてって将棋ですかね。だからここも結構盛り返したかなと思ったんだけど、この角打ちがして余計でしたね。角打つことによってこの角打ちが激痛すぎてかなりこれ激痛でしたね。まあ歩受けましたけど桂馬打たれてこの桂が痛すぎる。でこれで一応6八銀ってかわそうと思ったんですけど、かわしてしまうと4八金って潜られてかなり怖いですよね。5七取ると5九桂成から詰んじゃいますし、だからもう桂外すしかなかったんですけど、銀取られて同馬でこの形がかなり怖す、これかなり怖すぎますよねこれ。まあ、上がりましたけどこれえ5八成桂7九玉6九成桂、まあ、とりあえず、まあ、飛車取ってきたんですけど、飛車取りに対しては、まあ、とりあえず、まあ、金寄りですよね。まあ、金寄っておいて、で、まあ、次に、王様が逃げれるようにしたっていう感じですね。で、これ一応、詰み筋はないですよね。5九飛車から6九銀打っても、同金、同飛成、同玉に5八成桂で同玉。で、大丈夫ですね。うん。大丈夫な予定。うん。一応、まあ、桂馬打って、失礼しました。って上がったんですけど、まあ取ってきて払ってきてくれたんで、うん、これ桂打ちがぴったしじゃないんですけどね。実はこれ5五玉って上がられて6六金打ったら4五玉って寄られて寄らなくなっちゃうんですよ。ただまあ今回引いてきてくれたので、なんでまあ桂跳ねしてまあ飛車を下ろしたら一手詰めだよみたいなことを見せつつですね、そしたらきっと打ってくれるかなと思って打ってきてくれたので、これ受けられたらまずかったんですけどね、うん、打ってきてくれたんで、まあ、金からの桂跳ねでまたごまかしに行ったっていう感じですね。で、まあ、銀打ってきて、で、まあ、桂馬打ってきましたけど、これの手の意味はあれですかね、9四桂と間違えたのかな。この桂の意味がちょっと分かんなかったんですよね。まあ、一応王様上がっといて、王様のこのね、いい感じの位置に、これかなり辛いですよね。詰ましにくくなりましたね。
なりましたからね。まあ、一応金打ってきましたけど、まあ一応取っちゃって、で同金同馬ってやると、同金同馬ってやるとでもこっちが詰まないですよね。で9四歩は同玉で8二玉は例えばなんですけど9三金とか打っちゃって同香同桂成で逆王手になるんで大丈夫かなっていう感じですね。でこの馬寄りがちょっと敗着になったのかな、うん、これ取ってしまってこれで相手が必死になりましたからね、うん、こんな感じですかね。とりあえず何とか勝つことができたっていう感じでした。はい、というわけでちょっと5五銀の筋はちょっともうちょっと考えたいと思います。というわけでここまでありがとうございました。失礼いたします。ここまでご視聴ありがとうございました。もしよろしければチャンネル登録よろしくお願いいたします。このチャンネルでは人玉動画をメインに上げておりますので人玉好きな方はぜひともご覧ください。それでは失礼いたします。バイバイ。